おはようございます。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 すいません、よろしくお願いします。すいません、よろしくお願いします。おはようございます。すいません。ありがとうございます。おはようございます。大丈夫、ちょっと固めてます。今固めてんの、固まるのこれ。じゃあ、あとまあ、あわよくばネビックさん、ね、ちょっと伸びないかなって。あ、伸びない、髪じゃなくて、あ、身長。おい、固まった固まった。おはようございます。おはようございます。です。で、ベタベタだろ、絶対。そうですね。あ、ちょっとこれ。おはははは。いや、ちゃんと持ってるんですよ、偉いですね。おはようございます。今日はもう、本当に来ましたね。今日はもう涼しくんだ、涼しくんだっす。来ましたね。しかも今日めちゃめちゃ気合入ってます、僕。なんでいやいや、もうそれはもうなんで競艇好きな人だったら分かると思うんですよ。ボートレース、戸田競艇場で、はい、戸田競艇 SG 来ました。 G1 やって、 G1 からの SG、はい、からの SG。 この前平和島で、今日が SG っすよ。今日 SG っす。はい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 、もうスペシャルグレード、ボートレース好き会社もたまんない。もうたまんないっすよ。たまんない。まだこれたまんないっす、ほんとに。ボートレース好き会社もうたまんない、もう仕様になってるんで、プシャプシャできるなっていう。8800円シェイクも、はい、販売してるんで、ぜひ。結構サイズ感、結構いい感じなんで、しかも生地もしっかりしてて、リクさんもね、はい、今日という日はもう本当に楽しみにしてたじゃないですか、はい、いや、そのためにこの SG のためにこのニューカラーを置いてたんですよ。ニューカラー、はい、これ多分クズロークで初めて、多分あ、まあ、赤色はね、はい、下も赤なんです。パンツ、パンツ、何これ。これ飛ばない。これもうそれ本当に行くときはそれ脱いでいく。そうですね、パンツ、ね、あ、もう最終は SG って。でもビッグさんからしてもやっぱり、はい、たまんない。そうですね、なんかやっぱりそのもうどの選手もやっぱ上手いんで、でその選手が集まってもうオールスターみたいな、なんか野球で言ったらオールスターのあの1日2日の限定戦みたいな感じなんで。なんで笑ってんすか。野球以外も。いやいや、まあ僕野球とかも好きなんで。ああ、そうだ、はい、野球賭博の方、はい、いやいや、賭博はしてないです。ボート賭博しかしてないです、ね、ボート賭博は、はい、なるほどね、はい、涼しく、また遅刻です。また遅刻。切ります。いやいや、ゆうたさんが言うんでしたらもうそこはもう。じゃあこのまま本庄行きます。いや笑い事じゃないですよ。笑えなくなっちゃうな。まあまあさすがに、まあ、王者な、王者がまあ。もうちょっと、もう30秒ぐらいそのままでお願いします。30秒ぐらい。もう大丈夫ですか。まだ30秒経ってないよ。経ってないです、うん、30秒ぐらいで。みさん、一回ちょっと座ってみてください。あ、そうもうちょっとこう背筋をグッと、そうっす。で、足ちょっとくっつけて、あ、そうです。で、ジャンキと同じ角度になってください。じゃあ。そう。で、首だけまっすぐ。あ、そう。首だけジャンキと同じ角度で。じゃあ。こっち。あ、ここ見ててください、ここ。はい。あ、OK です。そうです。それで、あと40秒。あ、来ましたね。王者が。おはようございます。おはようございます。毎回オレンジ。どこにいても目立つように。
今日ビッグレースなんで。あ、そうですね、はい、人が多いからちょっとやっぱり誰か船券買いに行ってもらった時とはぐれる可能性あるんで、はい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 、僕がちょっと目印になるようなっていう気持ち、やっぱりリーダーが一番目立つ感じ。どこに売ってるんですか、これ。え、何ですか、どこに売ってるんですか、これ。どこに売ってるっていう聞き方して。ユウさんでもこれで、カーハートですよ。カーハート、別にカーハートは普通です。高いっすよ。えっ、カーハートってちょっと前にむちゃむちゃ値段上がってるはずなんで。いやいや、そんなことです。たぶんこれ8万ぐらいですよ。いや、8万、そんなわけないでしょ。そんなわけないでしょ。僕なんてロンティ1枚ですよ。ロンティ1枚ですよ、あれじゃねえかよ。ブシャのやつ。もう値段取ろうぜ、それ。今日よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。本当にビッグレースということで気になってしょうがないんですけど。どうしたんですか、彼ですか。アディダスのスポンサーでもそんな全然代表とかでも着ないっすよ。やっぱ SG なの。 SG だ、やっぱデカベのアディダス。これあのクズロックで初めての剣山なんですよ。じゃあビクさんのあのなんていうんですか、はい、エース服みたいな、まあ、ちょっとしたタバコとかそういう充電器とかね。はい、ちょっと友達の子供に借りてきたんです。友達の子供。アディダス服、いや、この小さいカバン持ってましてる。まだね。あ、ヒゲ剃り。あ、ヒゲ剃り。いや、これバリカンです。あ、バリカン。あ、バリカン。あ、バリカン。バリカンですか。ミクさん、これなんですか。バリカン。あ、歯、歯か。歯です。歯が入ってる。僕が多分あの服入るとやっぱり出ちゃうんですよ。ちょっとは出ちゃいますね。ちょっと足が出ちゃう。はい、足が出ちゃう。笑いすぎですね。笑いすぎですね。笑いすぎですね。自分がなんか逆に持て余してますよね。この小さいのですら持て余してるから。まだ入りそうですね。そうですね。まだもうちょっと。そうですよ。ミサ、トランクスですか。おはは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 。今日もビッグレースだね。やばいっすよ。行きましょう。マジで気合入ってる。気合入ってます。前回が前回だっただけに。そうっすね。はい、前回本当に悔しかった。悔しかった。そうなんだ。最後のレースって絶対イン逃げてないんですよ。あの浜の屋ですら僕たちやった時逃げなかったんですよ。いや、逃げる。ここは逃げそう。今回逃げます。逃げる。じゃあ佐藤さん、外から行きたいのね。インからだったらそんな奥買えないから126第1巻。あ、対象1あります。俺16までちょっと怖いぐらい。3番、1358番、ここが帯目です。帯で1326番、1235番で計22万。よし、4、いや、大丈夫だ。大丈夫、大丈夫。OK、止まる。あ、これは OKOK、大丈夫。あるある、1435、いや、もういい。1325、どうだ。1345、やばい。先に回らなきゃ。あ、ダメだ。引いた。させ。あ、終わった。いやー、一番安いとこっす。めっちゃ安いね。あれから結果っていうか、その皆さんからいただいた評価から言えば良かったっす。あ、はい、ただやっぱ結果っすよね。まあ、そうそう、結果です、ね、ちょっと僕本当は後悔してることがあるんで、ちょっとそれはもう飯時に、はいはいはい、みんなでちょっとご飯食べながら語り合いたいなと思ってます。あ、なるほど。マスク交代してる。いや、だから飯時じゃない。今じゃないんだよ。フリーがあるから。後悔してる時って言ってすぐ聞きたくないじゃん。すぐちょっと食べさせてくれないか。もうちょっと今言って、そこからここからオープニングのあのかっこいい音が入ってから行くんだろう。違う、ゆうたくん。違う。オープニングまで操りやすい。構成まで。いや、俺あれ好きだよ。あの編集が好き。あの編集が大好きで、でその後のちょっとした部分があれじゃん。中されてるんだから。ちょっと早かったか。ごめんね、ゆうたくん。早かったか。みんなオープニング撮ったんでしょう。いやいや、この動画入れるつもりなかったんですか。いやいや、この動画、いやいや、俺何のために撮ってんの今。早く行こうよ、そしたら。早く行こうよ。行きましょう。みんなで参りましょう、今日は。行きましょう。前回のことだ。お前らに謝らなきゃいけない。ガノゴリ最終です。134結構みんなの意見にあった。あの134やめようって言ったらあれなんだよ。え、ずらしくなんすか。ビッグレースコンティニュー。俺たちこっから始めるぞ。イエーイ。今日は財布じゃない。イエーイ。
竹デビロサトシ。すごい人がいるの。ゆうさんめちゃめちゃ舐めてほしい。 S 字だけジオンのおかんみたいな。スペシャルグレード舐めないでください。あとかき揚げ丼のザルラーメンセット以上で、以上で来たね。ここからもう今レースはちなみにどういう感じだよ。今8レース目っすね。8レース目、次が8レース目。もう8レース。うん、まああと1時間ぐらいです。うん、まあ、9レースぐらいでちょうど入れれば10、11、12とかもいけると思うんで。50分後に9レースだから、うん、ちょっと パパッと食って。そうですね、あんまり時間がない。あんまり時間ないですね。ちょっとあの情に挨拶も行って撮影許可も取るんで。ああ、はい、そっかそっか。はい、また上ですか。え、違う外って言ったの。え、あそこまた入れるんですか。入りたい。本当にあるんですよ、マジで。すごい。ゆうさん、ちょっとえぐいっす。えぐい。これだって。説明をしてもらってもいい。すごい。あの、知り合いの方がいて、ちょっとあの、YouTube 撮らせてくれないかって言ったら、ちょっとこういう部屋まで用意していただいて。いや、僕、なかなか僕だってびっくりします。僕らほら、これも場内で撮らせてもらうのかなと、許可だけを取ったつもりが、ちょっといろいろやってくれたみたいで。え、どうしたったら。ありがとうっすね。上って言ったけど。ですよね。何していいんすかね、マジで。クスルは臨場感が大事だからって、外でやろうって話になって。寒いっすもんね、花粉もやばくて。誰が外で見たがるんですか。今からでも、サトシだけ上で見るかじゃ。いや、頼む、サトシがそう言うんだったら頼めるよ。俺たちは生の完成とかを聞きながら、モーターを聞いて、あと最悪もらわなきゃいけないから。ああ、ちょっとそれサトシとビクさんのやつね。え、もらう？え、なに、もらうって言ってますか？クズナーさんからもらわなきゃいけないだろう。え、何を？声援ってことですか？そう、元気を。元気を。言い方ちょっとやばいっす。元気玉にするってことですか。元気を元気分けてくれ。いつも見てますって言ってくれるだけで嬉しいな。ああ、そうです。どうした逆に。どうしたなんかちょっとなんか変な感じでしたよね、今言うさ。元気の次にうんつけなかったっすよ。その元気の次にうんつけたっすね。元気だよ。パワーをもらいたかったね、俺たち。パワー大丈夫ですか。僕の聞き間違いじゃないですか。初手現金って言ってたんですよ。現金じゃないよ。現金、11レース終わった後、もち練り歩くから押さえるからな。鈴虫でーす。ステッカー売るからね。シール持ってきたから、俺も念のため今日持ってきた。僕は売るんですか。1枚1000円で。1枚1000円で。1000円で売ります。10枚セット8000円で売ります。ちょっとお得。それ5セット売れば、4万にはなるし。それ売れなかったらこれ売ってもらっていいの。これ、これ、スーパーゼウスの、あのこれはレアなやつってことですか。これ今いくらで売るんですか。レアなのこれ。1万円ぐらいですか。え、1万円売るの。これが。これでもちょっとあったらいいかな。これはいわゆる我々の世代のビックリマンチョコっていうビックリマンシール。え、これ1万ぐらいで売れるんですか今。なんか貯金だろ。貯金っす。貯金とお守りっす。お守りなの。どこで手に入れたんですか。いや、これ実家漁ってたら出てきたんすよ。2000円ぐらいっすよ。え、メルカリで2000円。800円で売ってる人もいます。同じやつ。俺これ300円で売ってるとこある。あ、やっぱそうっすよね。まあ7000円とかもいますけど、メルカリ。もう死ぬかれた感じしました。よかったっすね。あ、びっくりした。はい。誰？いや、一応出てみる。あ、お疲れ様です。誰？あ、今何？
今あの普通に撮影中ですね。どうしますか。ああ、カメラ回ってる。はい。え、回ってる。はい。あ、じゃあいい。カメラ回ってる。え、どういう系の話ですか。え、ちょっと金貸してもらえないか。え、昨日女と会いたって話ですか、ソビさんが。大事ないよ。2000円と、はい、手数料の2200円。はい、そうそう、終わりました。もうちょっとタイミングでじゃあ振り込んでおきます。はい、ありがとうございます。はい、はい、お疲れ様です。はい、はい、フラッタ、フラッタ忍者ブロー。うん、うまっ。どうですか、うまいですか。うまいです。なんだろう、お昼にこういうところで食べるこういう感じのものが一番うまいかもしれないですね。これ食えるだけ幸せです。確かにね、飯なんか食ってんのか久しぶりに見たわ。本当にいつの間にさ、飯食う、飯なんか食う。飯食う、8年前よかった。本当に8年前に飯食うですね、本当に。8年くらいな、8年飯食ってなかったのか、お前。やばいぞ。でももうちょっとびっくりしました。もう食えないです。本当に。もう胃がちっちゃくなっちゃうんで。8年経てばな。何味？え？何味？何味？普通に何味？わふわ味。わふ。わふ味。ゆさん早く食べた方がいいですよ。本当に。もうカメラ振ってる場合じゃないですよ。今日これマジで船券買うときに気をつけなきゃいけないのは、5分ぐらい前だったら券売機長蛇のやつの可能性あるから、これだけマジ気をつけよう。彼女結構遅いから。はい、彼女いつも変わるの遅い。もうギリギリです。ギリギリでかいじゃん。今回の財布チェック初手裕太君。えっ、おいおい、行きましょう。しょっぱな言うしょっぱな初手。もちろんこれで今回の帯チャレンジも当然乗れるってことですか。乗れる。はいはい、そういうことです。いいですか。一応乗れるだけの金は用意、金は一応用意してます。今回その帯ある、あるかもしれないと思ったんで。帯はそれってゆうてくんの心意気だと思ってもらっていいってこと。そうそう、もちろんもちろん。ちょっとした、待って、帯が欲しい。これいいパターンだろ。いいパターン、あるだろ、ちゃんと。いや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 いちょっと2枚。おっ、分かりました。ゆうたくんのこれ気持ちよ、これ買う。はい、これ他もこれも全知します。全知しますじゃないんだよ。ちょっと次どっち開いてよ、渡して。あ、これいつもの小銭だ。小銭、まあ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 、あと200円欲しいな。あ、お、500円あった、あった。あれです。あ、500円で500円あった。500円と500円と500円。なこれ、変だこれ。お前はこれ、これぐらい。おお、あお、いや、袋、あの袋出た。あれ、ちょっと分厚くない？来た。ちょっとなんか出た、給料袋。あ、お、チャリ出てる、チャリ出てる。チャリ、中野？現、これ、バス。中野？中野？あ、おい、500円。これ結構ないですか？あの例の予定表、前もあった。予定表はパーで。お金。ああ、プロレス見に行ったり、バーバイト。ああ。昨日。なんか19時3時。4連勝。一応ランチ。魂のランチ。魂のランチ。20日。明日ランチ行きますか。そろそろ。この金で。頼むから持って帰りたい。3700円。3700円。3700円。給料？はい、3700円。ちょっと、それまで何してたんですか。いや、この間
むせちゃう。これはちょっと大事なものっぽいんで返してます。頼むぞ、サトシ。SG だぞ。ほんとすみません。気持ちです。嘘だろ、お前。え？札ゼロっす。え？札ゼロ？そんなことやつ絶対。ありえないっす。いや、ないっす。銀色ゼロっす。え、一応50円あるんですけど、券売機これ50円取んない。ほんとすみません。まあ、ほんとにこれいつも何やちぇちぇ、これいつもそのなんか、何かあった時用の。あ、そうですね。もうあるんだったら言いなさいよ。1000円あ、2000度。ほんとじゃあお前の魂なんだな、これが。考察してしまったのも、はい、俺のせいだと思うんですよ。ああ、そうです。前回の動画、はいはい、2つ、はい、反省というか、はい、お前らに謝らなきゃいけないことがあって、ガマゴリの最終レース、あれ134結構みんなの意見にあった。その時にあの134やめようって言ったの俺なんですよ。え、ずるしくないですか、うん。なんでここでみんなでどうやってあまず1が逃げるっていいっすよね。前田選手1はもう絶対逃げます。つまり1から20通りの中に答えがあるんですよ。1全然の中に。僕は13の45です。13の45、はい、2で13だで、特に135、特に135、はい、143ある。143で12、143の方がいらないと思う。俺は134の方がいると思う。オッズ的には134一番人気ですよ。じゃあ切りましょう。いやでもそうですね、22万ある、うん、ここに帯になるように振りません。他、そうですね、あれで8万ずつ。ここに大きいところに帯。もう一個後悔してることがあって、はい、あのこれ時系列的にはもうちょっと前 でさらに動画内で使われてない言葉なんですよ。サトシに船券を変えてくるように頼んで、はい、サトシが、まあ、その20万ぐらい持ってきた時にサトシが本気かボケか分かんないですけど、この20万、次の SG のためにストックしませんかって言ってた。言ってました。あ、言うときも覚えてる。覚えてます。その時俺たちにかかっちゃって、いや、そんなわけねえだろ、行こうぜって言って僕ら言ったんですけど、あれ、全力でスタートシーンに乗ってればよかったなと思って。もう実はあそこで終わっても、動画的に終わっても別に悪く映んないじゃないですか。12レースあやな、どん天なれでなってしょうがないっつって、よしじゃあこれで次回この20万で勝負できたら、まあ確かにそういう流れだったら視聴者の人も次頑張れとかってなってくれると思うし、はい、まああいう特殊な条件だったんで、だからあそこでリーダーとしてよしやめようっていう判断ができなかったのをすっごい反省しました。あ、なるほどですね。だから20万コンティニュー。え、20万コンティニュー。10万コンテンツ。はっ、いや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 、それやめましょうってマジで。いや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 、それは今日は財布じゃない。はっ、いやはっ、開けてみろサトシ。はっ、いやマジやりすぎっすよ。ビッグレースコンティニュー、俺たちこっから始めるぞ。出せ。嘘だ嘘だ。ビッグレースコンティニュー。はっ、ちなみに、これは、いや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 、手つけちゃいけない金を手つけたっていうだけ。娘が予備校行くんだけど、それの入学金と教科書とかを買うために取っといたやつをちょっとだけつまんできた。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 ガチで、いけないっすよ。その話聞いたの。これは、まあ、正直、今日ミスったら、さすがにこれはやりすぎなんで、スズムシグナル解散になります。まあ、いや、これはそう、それはそう。もう最終戦のノリっすね。ボートレースやめて、俺たちは鳩とかを対象にする気持ちとか。やるんすよ、鳩レースとかをやらなきゃいけない人間になる。ボートレースからは手を引かなきゃいけない。あと前回、あの責任だけはずっと、この2週間ずっと引きずって。鈴木君自身がやっぱり責任を感じる。そうだから俺たちはこれはこれ俺たちでこれを清算するためにやってきた。ある意味本当に最終回になる、はい、可能性がある、
高いですねこれ。やっぱちょっとやっぱやりすぎだと思うんで、ちょっと。シチリー。サトシ、あれ金どこ行った？え？金。え？時間ないんだよ。黙って。サトシ。いやいやいや。顔芸いつにも増してるって。いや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 。金。さっきと渡したじゃないですか。バカ野郎お前。頼むって早く出してくれよ。いや、スーツ渡してましたよ。ゆうさん見てますね。ゆうちゃくんさ俺教科書代かかってんのよ娘の教科書代教材費もうさすがにさすがにはここに魂だからね。ここにあります、ね、この前の玉川で一番悔しい思いしたの誰？俺じゃねえ。サトシでもね。いくさでしょ。ちょっと笑ってんの？何で言えないの？一度も当てれなかった。あんだけ講釈垂れて一度も当てれず悔しかったでしょ。悔しかった。ビクサーもどこにしてる？ビクサー1人。サトシどう？ビクサー1人？1人で、まあ、でも正直いろんな意味でここビクサー短期は俺ありだと思うんですよ、はい、正直。金どうしようか。3から5だな。ビクサーちなみにいくら行きたいですか？いくら行きたい？ビクサー、いや、これ本当に自由っすよ、はい、いや、本当に、はい、もう教科書とか考えず、はい、いくらいか、はい、教科書は考えない。で、5万で。お、5万よしよし、いったね。5、5万。緊張します。すごい、はい、重大な、はい、これ責任を負いますよ、ね、いや、もう通さなかったらとんでもないことになります。とんでもないことになります。このレースって、はい、僕ビクサーに全部かかってるから、はい、男見せる時だよ。そうですよ。辻島選手の陰性の準優勝戦のまず一発で、僕の見解では辻島選手は2着は絶対外さないかなっていう、まあ、本戦は1から変えます。次にタッチするためにつなぎたいんで、やっぱある程度の火力が出るように絞って書いてあります。それでいきます。まあ、準優っていうのは基本的にインから成績のいい選手が入っていくんですけれども、ここの仏島選手は僕はちょっと硬いと思ってまして、それを本戦してます。なるほどね。とんでもない人が、とんでもない人がいっぱいいます。すごい、さすが SG ってすごいんだな。やばいんですよ、やっぱやばいです。SG はやばいです。すごい人がいる。もうそういうことなんですよ。ゆうたさんめちゃめちゃ舐めてましたけど、 SG だか G1 だかわかんねえみたいな。スペシャルグレード舐めないでください。ここ大事。あ、お腰130。よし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 。OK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 。 まあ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 、ちょっと4が怖いぐらいか。まあまあ大丈夫です。いや、ヤギュー頼むぞ。ヤギュー、ヤギュー、捉えた、捉えた。ミスジマ、よしよしよし、これは大丈夫。どうぞどうぞ。よしよしよし、ちゃんとちゃんと回れ。さあさあさあ、
になったってこと。そうですそうです。うわ、マジで。なんだよ、よしよしよし、いけー、でかいでかいでかい、7番勝ち、よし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 、完璧、よしよしよし、仕事はした。いや、どうやったこのプレッシャー。いや、もう計り知れなかった。いや、ビクさん男になった、はい、男になった、男になりました。いや、よかったよかった、ほんと。じゃあ、調整はね、調整、これ預かっとくか。いやいやいや、預かっとこう。間違ってないですか。間違ってない、1、1、3、12番前取り、12番オッケーオッケー、12番12番よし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 、改めて改めて、よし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 、でかいでかい。まあ、ワンチームなんで、俺たちが得意としている全員で海面を絞っていくやり方、全員で全員で、でもここはインが逃げるかどうかとか、はい、インの時は2着はなんだっつって絞っていく、あのやり方でいきましょう。ただここちょっと荒れそうなんですよね。じゃあ逆にインはもう買わないっていうルールでいく。イン買わない、イン捨てるのもありっすよ。それあの割り切ればめっちゃ楽なんですよ。あ、逃げた時に全然いいやってなるし。サトシ的にはその頭は何ですか、はい、言っちゃっていいですか、うん、僕2っすね。 2? 宮田は宮田っす。リインインリクソンは4 4理由は、え、あの4コースの山崎選手の勝率って 50% ぐらいあるんですよ。おー、高い高いっす。 4コースから 50% 結構高いっすよ。3です。いや、割れた。僕は4の次3と思いました。え、そう、なんで3なんですか。やっぱ重成選手って3コース得意なんですよ。奇数コース得意なんですよ。3と5まくり差し、まくり差し一戦ということで、全員で買うのはやめた。全員一人一人が2頭担当、4頭担当、3頭担当、これでいこう。なるほどなるほどなるほど。で、浮きの8万って言ったけど中途半端になるから3-3-3でいこう。9、ああ9、残り19、OK、ってことは9万以上になる解明、まあ最低でも、いや、なんたら帯狙ってもいいし、でも3、4、2頭あったらどれ来ても9万、いや、どれ来ても、いや、絶対9万になります。9万になりますよね。または投票券、これでそのまま買っちゃいます。あ、これそのまま買えんの。買います。内容がよろしければください。僕ですね。ツームさん大丈夫ですか。発行ボタンを押してください。内容が残り3万投票券プラス10万だからか。これか、全員の全員分だ。なるほどっすよ。これがビックスだ。これが進みます。どこかすか4 3 2。え、佐藤3点6点僕6点です。ちょっと時間ギリギリ出してしたけど危なかったです。 なんとか参りました。ちょっと俺たち今気抜けてました。気抜けてた完全に。まあここはでも穴買ってるんで気抜けてるぐらいがちょうどいい。大丈夫です。1の負け、え、そう、1が負けて、1が負けたらやっぱ 2,3,4 のどれかだと思うんで、激痛は1が負けて外れることです。
芝居やっちゃってます。この頭か刺すか王さん何事かあるの。どっちか行ったと思ったっすよね。どっちか行ったと思った。枝をうまいな。いやうわいや悔しいな。これに関しては大丈夫です。全然聞いてません。切り替えてこう。これしょうがないですね、うん、あと残り19か。ストレス、ストレス。さっき浮いた分がなくなったんです。あ、そうそう、全然大丈夫です。18万7千円です。18万7千円。18万7千円です。1人6万ちょい。あ、もうここはもうバラバラでいく。さっき一応バラバラだけど穴でいったんだよな。いやこれ多分各々解体面あると思うんで、バラバラで、まあ、そうですか、うん、バラバラで行った方がいいと思う。これちょっとここでダメだ、俺が間違ってるかもしれない。いやでもまとめてもいいと思いますよ。それかまとめて前田みたいにイン担当を8割とかでアウトを2割とか。これはインから買いたいと思う。頭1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 頭そこからだと絞んなきゃいけない。そうそう、僕はもう2位ですかね。もうやっぱ峰選手僕がいいから。1から、はい、選手も決まったですか。大体決まりました。大体決まったです。大体決まった。1号の2、3です。この2で見ます。 5? 俺3万でいいっすよ。この3万でいいっすよ。そこね、3万1500円。3万1500円。あ、まあまあ3万ぴったりでいきますか。鈴木君が10いきます。ビッグバが5。お3万600円です。3万600円。で、あとはもうゆうつさんが俺の7000円やる。7000円。とりあえず書こう。ちょっと時間が経つ。いや、これもみんなのこれなんで。10万。なぜこのイチゴ。これ5番がまくり差しって言ってすごい5コース得意なんですよ。4とかがあまり良くないと思ったんで、ここでその上を行って攻める。ただ1には届かないみたいな。一応30倍あるんで。30倍。7万だから210万。210。それが210ですか。210です。これなんでこの場合に。まあまあ峰選手が行ってくれて、まあ、1を飛ばしてくれれば、まあ、ここらで落ち着くんじゃないか。これ何倍ぐらい。これが 9.8 倍とか。30万ぐらい。よしかー。これちっちゃいな。よしかー。いやー、マジ頼むぞこれ。26で厳しいな、マジで。強いな。1-2-1で動く。いやでもここはやっぱ、つむし君の1号、これがもうやっぱ、これを応援するのが1号兄さん、セオリーですよね。間違いです。140。もう帯格です。帯格頼むぞ、マジで。頼むぞ。行った頼め。頼むぞ。行った頼むぞ。頭出ろ。マジ来い。あ、ミノくれた。ミノくれた。よしかー。3行くわ。あ、それか。よし行け。確かに逃げろ。いや行け。上行ったぞ。あるやばい。あるやばい。マジある。あ、4つ
だ呼んだ呼んだいやー呼んだまだまだまだわからんわからんわからん見え2、4で喧嘩しろ一回突っ込め何見えたの突っ込めいやー三四持って帰れてよかったっすよかったのリクさん20倍ぐらいですよ20倍弱あーそこ2枚って最初1、3、2、1、4だけにしようかなと思った19点あーまあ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 うわプラマイ0ぐらいです一瞬あの帯に手がかかりましたいや俺もう震えましたあれ本当に行ったと思ったっすもん俺震えた本当に足が足りなかったかちょっと伸びてくれればこれほらこれっすよこれが結局ここそうそうそうこれこれこれ見てこれ2がへくってうわこれまだこれ3だろこれ4が伸びたんだよな4ちょっとそうなんだよなやっぱ工事うわーマジで惜しかった俺ここからと思ったびっくりした ビッグさんに救われました今日は一応全部外れてると思うんですけど全部入れてみます199,000これ的中してないらしいですあ、的中しないのこれこの投票権は的中していませんありがとうございましたいやー199,000、まあ、11,000円負けぐらいですかねその1000円負けか僕たち僕とかゆうたさんとかまあまあでもまあでもまあそうっすねなんかこれが持ってきたっていうのもそうっすね次につながるような気はそうっすねなんかちょっとするようなお疲れ様でしたお疲れ様でした結果的にはまあ最後なんとかなんとか形にはありましたけど納得のいくものではないですね、うん、もっと上があっただけにただ暑かったな暑かったあの1号を来たけばなもう角度的に来たように見えちゃったなありましたありましたあれあったよねマジだったっす満州規制だよあれなんとも言えない感情だなんか悔しいですね戻っては来てるけど悔しいですねちょっとこれいやちゃんとしとこうよ、うん、そこはあれじゃないさっきあれ落としてました落としましたよゆうたくんまでそっちになっちゃったのマジで結局いくらだった199,000ですってことは1人や5万いやいやそれはそれはスズメさんですかいやいやいいっすそれはこういういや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 それはそれはいやこれはクズロクルールだからこれしいいよこれいつか逆それわけわかんなくなっちゃういつか逆もあるちょちょほんとわけわかんなくなっちゃうんですよもうワンタイムそれほんとわけわかんなくなっちゃういやいやいやいいよもうスズメさんがもらってるみたいになっちゃうんでこれほんとにだからビクさんがあんなの船券取らなければこんなことにならなかったんですよ外した方が良かったっす外した方が良かったえ、いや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 僕は本当に本当にするんですか僕は大丈夫です早い早いよ手が
じゃあ、入れてこういう感じで、まあ、いやこれはもらいすぎですよ、これは本当に。ちなみにやっぱり、じゃあちょっとこれは戻します、はい、これは一回終始発表してみる。ゆうたくん、ちなみにプラスいくら？え、僕っすか？これ5万円考えたんです。僕、マイナス1万っす。うん、そうっすね。いや、じゃあ6000？ 4万4000プラスでしょ。サトシは僕、これでマイナス、まあマイナス6500円ですかね、多分。お前、まるまるプラス5万だろ。僕、マイナス500円です。ビクさん、プラス4万7000ぐらいですよね。いや、マイナス500円。スムス君はマイナス15万。マイナス15万1000円。いや、さすがにこれはもらえないっすね。いや、これはワンチームでやってるんで、これはあの今後逆のことが起きた時に俺がそれできなくなる。俺が1万でビクさんが2万、佐藤さんが3万持ってきた時に、ね、ああ、そういうことですね、うん、だからさ、言ったろさっき、金渡すのは裏で渡すって。そうそう、普通逆っすよ、それやるの。本当にちょっとずつ階段は上がっていってるような気がします。惜しいからようやく当たって、まあ結果、まあ、実質負けましたけど、あの本当まさに今ゆうたくんが言ったように次につながる、はいはい、っていう感じですね。そうですよね、はい。またちょっとどういうレースがあるか分からないですね。そうですね、まあ、春5月とかにはまたビッグレース玉川であるんで、あ、玉川、ね、まあ、その前にちょっとまたクズロクどっかで行けたら、はい、ぜひ行きましょう。流れを作っていきましょう、はい、ありがとうございました。お疲れ様でした。ありがとうございました。はい、お疲れ様でした。ゆきさん、はい、今日はね結構活躍したんじゃないですか。はい、最初初手通してね、はい、3レース目もゆき、うん、さんのおかげで一応回収はできた。はい、いや、まあ前回がちょっとだいぶ不甲斐ない結果で終わったんで、今日、まあ、当てることもちろんですけど、いつも弾かれてる12レースを絶対当てたいっていう気持ちがあったんで、まあまあ結果負けてますけど、まあ12レース当てれたっていうのは一歩進歩したんじゃないかなと思って、次はまあ12レース当てて大幅にプラスでみんなで帰れるように、そこ目指して次は頑張っていきたいなと思います。はい、ちょっと暑いっすね、すみません。ちょっと暑いな。どうした？ちょっと暑い。何？ブシャティ、ブシャランティス販売してます。皆さん買ってください。今日めちゃめちゃこれやってます。これがないと生えないもんな。本当にこの売り上げがね、うん、300円でちょっと安いんで、もう本当にちょっとよろしくお願いします。安いっすか。ちょっと待って、そこは、そこはお願いします。大盤振る舞い持ってけ泥棒かけ。ぜひ興味のある方はパーカーとか、まあ、まだちょっと肌寒いんで、まあ、そうですね、パーカーなんかはまだちょうどいいんじゃないかなと。ちょうどいいです、ちょうどいいです、はい、ぜひ、はい、ぜひお願いします、はい、お疲れ様でした。ありがとうございました。またよろしくお願いします。お疲れ様です。ありがとうございました。お疲れ様でした。